コースだから。コースなんだ。バーと G コースなんだって。そうだから選ばなくていいんだって。お任せが一番楽。ナホも来たいんじゃない？こんな素敵なお店。またたっちゃんが送ってあげてくれる。そうだね。今あれから電話切ってから寄ったんだよ。あ、チュール持ってきてもらおう。パパさんごめんなさい、チュール持ってくの忘れた。チュールもらおう。